バトルブレイダーズ。それはナンバーワンブレイダーを決める最高の舞台。誰もが出場を夢見るその裏で不気味に渦巻く陰謀があった。これは悪しき野望を阻止すべくバトルブレイダーズを目指す熱きブレイダーたちの物語である。場所はと、あそこか。ずいぶん錆びれたスタジアムだけど、やってるのかな。おい、あ、そこのお前、ブレーダーだな。ブレーダーだな。あ、うん、ブレーダーなら俺と勝負だ。勝負だ。え、俺が勝ったらお前のポイント全部もらうからな。もらうからな。はぁ、行くぞ。ゴーシュー。あっ、ゴーシュー。あっ、くそ。お兄ちゃん、今度は私が。ちょっとゴーシュー。シュー。あっ、諦めずに頑張ろう。いつかきっと取り戻せるから。だからもう泣くなよ。お兄ちゃん。ねえ君たち、何か訳がありそうだけど、よかったら話を聞かせてくれないかな。行け、今だ。そこだ。スタジアムを奪われた。うん、この町のみんなはいつもあのスタジアムでバトルをしていたんだ。みんなまだまだ弱いけど、いつかはバトルブレーダーズに出られるようなブレーダーになろうって頑張ってたのに、あいつらが。いいスタジアムじゃねえか、ここは。気に入っちゃったぜ、俺様。ブス島さん、それじゃあ。ああ、今日からこのスタジアムは俺様のものだ。てめえら弱い奴らはさっさと出てけ。そんな、スタジアムはみんなのものだ。独り占めするなんてダメだよ。ダメよ。ああ、お前らこの俺様に逆らおうってのか。ああ、だったらまとめてかかってこいよ、雑魚どもが。蹴散らせ、ロックエスコルピオ。ゴーブス島たちは
僕たちのスタジアムを占領して好き勝手を始めたんだ。僕たちにスタジアムを使いたかったらポイントを全部よこせと言って。ひどい。まあ、やっぱりこれじゃダメか。戻りたいな、ベイスタジアムに。大変だ。カズキ、またブス島が。どうしたどうした、偉そうに乗り込んできた割には大したことねえな。そんなんじゃ俺様のエスコルピオには勝てねえぜ。うっせえ、てめえのその歪んだ根性叩き直してやれ。いっけー、サイバー、ほら。それで攻撃してるつもりか。なんだと、子猫のパンチだってもうちょっと気合入ってるぜ。ビビって手も足も出ねえってか。とっととお家に帰ってママに慰めてもらいな。ふざけんな。聞かねえつってんだよ。何、ガチ上げろエスコルピオ。サイバー、わっと手が滑った。こっち来んじゃねえ。何しやがんだよ。俺様の勝ちだ。約束通りお前のポイント全部いただくぜ。ふざけんな、こんな卑怯なバトルがあるかよ。もう一回やり直しだ。してやってもいいけどな、次はお前のそのベーをいただくぜ。サイバーを。さあどうする。望むところだ。次は絶対お前を倒してやるからな。ダメだよソラ。ケンタ、それじゃあいつの思うツボだよ。今は一回引くんだ。嫌だ、俺は絶対あいつをぶっ倒す。もう一度やったって同じだよ。少しは冷静になりたいよ。離せ。どうすんだ、やるのかやらないのか。お邪魔しました。やめろ。今のガキ、どこかで見たような。か、ソラもこの町の話を聞いてブス島たちを倒そうとしてたんだ。ああ、だって放っておけないだろ。銀河だって絶対許しておけねえって言うに決まってる。よし、こうしちゃいられないぜ。待ってろブス島、今度こそあいつをぶっ潰す。ダメだよ。なんで止めんだよ。少し頭を冷やしなよ。さっきのバトルを忘れたの。え、あった、手が滑った。よく考えてみなよ、あいつは卑怯な手を平気で使うやつなんだ。そんな風にすぐ挑発に乗って突っ込んでいくようじゃとても勝てっこないよ。じゃあケンタはあいつを放っておけって言うのかよ。お前がそういうやつだと思わなかったよ。見損なったぜ。そうじゃない。え、僕だってあんなやつは絶対許せない。だからみんなと一緒に戦うんだ。え、みんなと一緒に。私たちも。あのスタジアムはみんなのものだ。だからみんなの力を合わせてブス島からスタジアムを取り返すんだよ。あ、みんなで僕たちのスタジアムを。そう、みんなのスタジアムを。みんなのスタジアム。みんなの。みんなの。そうか、そうだよな。うん、よし、そういうことなら早速みんなで特訓開始だ。あー、3、2、1、ゴーシュ。いっけ、ハイバー、負けるか。よし、一気に行くぜ。空の単細胞の単細胞。え、サイバーなんて弱々だぞ。弱々、ダサダサ、ヘナチョコピー。なんだと。もう一遍言ってみろ。僕の勝ちだ。だから周りの声なんかにいちいちカッとなったらダメだって言ったじゃない。ソラお兄ちゃん、ダメダメ。もう一回だ。ゴーシュー。ベイの威力はシュートで決まる。正しい角度で
最高の回転速度を出せるようになるんだ。おう引けろよ、ブスジマ。もうダメ。何言ってんだカズキ。俺たちが負けたら誰がスタジアムを取り返すんだよ。ソラ、絶対ブスジマに勝つんだ、この町のみんなと。そうだね、ごめんソラ。あいつら必死になって特訓とかしてるんだぜ。いくらやっても無駄なのにな。思い出したぜ。ブス島さん、思い出したぜ、あのガキ。前にテレビで見たぜ、かなり強いブレーダーだったはずだ。ってことはたんまりポイントを持ってるってことだ。そいつを奪わない手はないぜ。急ぐぞユイ、ソラたちがお腹を空かせて待ってるよ。待ってよお兄ちゃん。ねえお兄ちゃん、私たちまたスタジアムで遊べる？ああ、みんなの力があれば大丈夫さ。だから頑張ろうユイ。うん。何の用だお前ら。ベイの特訓してるんだってな。いっちょ俺とバトろうぜな。ひどい、どうしてウスジマたちが俺たちに逆らうとこうなるって。ケケケケケ、約束だぜ。やめろ。ちくしょう、ブス島のやつ。あ、ユイちゃんは連れて行かれた。返してほしければケンタのポイントを全部よこせって。あの野郎は。ケンタ、そんなに急いでどこへ行こうっての。それよか、俺らとちょっと遊ばねえか。ユイを返せ。ベイのないやつは黙ってな。ケンタ、ここは僕がやる。ソラはブス島のところへ行ってユイちゃんを助け出すんだ。でもブス島を倒すためにあれだけ頑張ったんでしょ。特訓の成果を見せてやるんだ。ケンタ大丈夫、今のソラならあんなやつには絶対負けないよ。分かった、ここは頼んだぜ。任せといて。いいのかよ、ブス島さんに負けたやつを一人で行かせちまってよ。てかお前らだけで俺たちを倒せると思ってんのか。お前らなんか僕一人で十分だ。僕たちは絶対勝つ。どこだブス島、出てこい。なんだ、てっきりあのケンタって小僧の方が来ると思ってたのに、ハズレの方が来やがったとはな。うるさい、それよりユイはどこだ。安心しな、丁重にもてなしてるぜ。ケンタって小僧からたんまりポイントをいただくつもりだったが、その前にウォーミングアップといくか。大口叩いてられんのも今のうちだけだぜ。3、2、1、ゴーシュー。いけサイバー。サイバー。こないだと同じじゃつまんねえだろ。今度の勝負はツルツル滑る油地獄だ。油だと？そう。そしてエスコルピオのテクスチャーボールは水だろうが油だろうがビクともしねえスパイク好きなのさ。サイバー、こん
んなの反則だ。恥ずかしくないのかお前。うるせえ、何しようが勝ちゃいいんだよ。ああ、おれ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 、怖かったら尻尾巻いて帰ってもいいんだぜ。何を。ダメだ、落ち着くんだ。冷静にならないと勝てるものも勝てない。おいおい、さっきまでの勢いはどこへ行っちまったんだ。俺様を倒すってのは口先だけか。これはあいつの作戦だ。冷静になるんだ。集中だ集中。まあしょうがねえか。お前もこの町の連中も俺様に踏みつぶされるだけの惨めな負け犬なんだからな。お前もすぐにあのカズキってやつと同じ目に合わせてやるぜ。やめろー。ベイを潰された時のあいつの顔ったら。弱いやつにベイをやる資格はねえ。どいつもこいつも黙って俺様に従ってりゃいいんだよ。いけエスコルピラ。何叫んだ。カズキは一生懸命みんなのために戦おうとしてたんだ。俺たちと特訓して頑張って、それをお前みたいなやつがバカにすんじゃねえ。あ、それがどうした。この世界は強い奴が正しいんだ。どんな手を使おうと勝った方が正義なんじゃよ。そんなの認められるか。町のみんなのためにも、頑張ってきたカズキのためにも、俺を信じてくれたケンタのためにも、お前に絶対勝つ。面白い。勝てるもんなら勝ってみろ。スタジアムから煙が。よそ見してんじゃねえぜ。まだまだ。このままじゃキリがない。ケンタ、こっちも。なんだ今のは。あそこ。あれは。うすじまさん危ないっす。早く逃げましょう。面白い。俺はこういうバトルを待っていたんだ。逃げてるやつはとっとと逃げやがれ。俺はあいつと蹴りをつけるまでここを動かねえ。燃えろ、もっと燃えろ。そのまま炎に焼かれて燃え尽きる。サイバー踏ん張れ、負けるな。そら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 、炎に焼かれて燃え尽きる。頑張れサイバー。俺たちの力はこんなもんじゃないはずだろ。もうじきお前の目は芯まで黒焦げだぜ。それが嫌ならとっとと降参しやがれってんだ。嫌だ。ベイはブレーダーの魂だ。その魂をぶっ壊して笑ってるようなやつに俺は負けない。絶対に負けてたまるか。その通りだぜ。まさか。誰だったね。銀河。いや、鋼銀河だ。銀河？本物？よく頑張ったな。ここは俺に任せておけ。銀河だと、まさかあの。ゴーボーン！必殺戦技！ペガス！ストームブレンジャー！うわっ！ここからはお前の番だぜ、ソラ！ブスジマ！なんだよ！いいぜ、食
来るなら来いよ。だがあのユイってやつがどうなったって知らねえからな。そうだった、汚ねえぞブス島。なんとでも言いやがれ。私なら大丈夫。ユイちゃんは僕たちが助けた。もう心配いらないよ。ケンタ、カスキちっ、上等だぜ。こうなったら行け、エスコルピオン。そうはいくか。サイバー作戦技オブエイドライ。おい、俺とサイバーが勝ったんだ。覚えてやがれ。あの本物、本物の銀河、夢とかじゃなくて本当に。あ、やったな。みたいだ、あの銀河と会えたなんて。次は銀河とバトルするんだ。銀河と互角に戦えるくらい、いや銀河に勝てるくらい強くなって。OK alright 未来光が開催が間近に迫った。それなのに銀河だけはまだ5万ベイポイントに達していない。正真正銘のラストチャンス、最後のチャレンジマッチ会場へ急ぐ銀河。その行く手にあの大鳥翼が立ちはだかった。ここは僕たちに任せて行って銀河。絶対に絶対にみんな一緒にバトルブレーダーズへ出場するんだ。次回走れ銀河に、ゴー